ちは、豊田幸三です。レッスン動画シリーズをご覧いただきありがとうございます。今日はいよいよ装飾を取り上げたいと思います。この装飾は、アイルランドの伝統音楽を演奏したいと思ってトライする人たちにとっては、憧れというか、いかにもアイリッシュ的な部分だと思うんですけれど、そしてもちろんこの装飾っていうのは、実際にただのこのお飾りではなくてですね、アイルランドの伝統音楽をより魅力的にする、特にリズムを作る上でも、骨格にもなるのでとても重要なんですが、この装飾はうまく入れてあげないと、その肝心のリズム自体を壊してしまうことにもなりかねないので、とても注意深く練習して正確に入れていくことが必要になってきます。そのあたりをうまくやらないと、装飾に振り回されてリズムがグダグダっていう演奏は、あんまり良くないかなというふうに思います。またこの装飾を入れさえすれば、アイリッシュらしい演奏になるかっていうと、そんなに甘くなくて、この音楽浅くもなくてですね、この装飾が入ってっていう部分はもう全体の10分の1とか言ったら嫌になっちゃうかもしれないですけれど、これはアイルランドの音楽を形作っていく、構成していく要素のうちのほんの一角だと思ってください。これを習得したらアイリッシュらしいテイストを手に入れられる、そういう部分もありますけれど、それで完成するというわけではないということだけは、頭の隅に置いておいてください。今日取り上げる装飾はカットという装飾です。もうこれ一番基本的な、装飾になりますけれど、今日は、フルートでやってみたいと思います。ホイッスルでも指は同じです。共通です。カットというのはこういうふうに、今閉じている指を一瞬開けて音を区切る、この方法をカットというふうに言います。音を区切る方法はこのカットだけじゃなくて、タップって別のものもあるんですけど、今日はカットしかやりません。で、このカットについては多分フルート、ホイッスルだけじゃなくて、パイプはもちろん一緒ですけれど、フィドル、アコーディオンなんかでも、共通して使われる、もちろんやり方はちょっと違うかもしれないですけれど、同じように出てくるんじゃないかなというふうに思います。同じ音が2つ続くときにこのカットを入れて区切っていくわけですけれど、だいたい指が決まっています。僕がやっているカットを順番にお見せすると、オクターブ上も同じですけれど、もうお気づきのようにほとんどこの左手の薬指なんですね。レレレミミミファファファソまでが全部左手の薬指で、その上ラシだけが薬指浮いちゃってるので、人差し指ラの時もこっち、シの時もこっちっていう風に、つまりこの2つの指しか使いません。ほとんどが左手の薬指、上の2つだけが人差し指ということになります。この左手の薬指っていうのは普通右利きの人だと
10本ある指の中で一番動きづらい、あんまりパワーのない指なので、これを酷使するってすごく過酷なんですけれど、前にも、指の練習の動画を上げた時にも、申し上げましたが、筋トレ方式でやらないでください、間違っても。これを一生懸命できるだけ早く力強く筋肉をつけてっていう風にやっていくと、ここは本当に腱鞘炎になりやすいです。気をつけてください。そうではなくて、できるだけゆっくり柔らかく、ここを早くするっていうのはそんなに重要ではありません。この指を。鋭さはどっちかっていうと、息とかこっちで作る方なので、これはゆっくり上げて下げるぐらいのつもりで構いません。これが実際にどう使われるかっていうと、例えば、っていう形で使われたりとか、同じ音が続いているところを、これで区切っていくということになります。これ自体は、非常にシンプルなので、多分この使う指を理解してゆっくりゆっくり練習していけば使えるようになるかと思います。今日取り上げたいのは、もうちょっとその先、応用編なんですね。このカットにはいくつか、その応用編、バリエーションがあります。そのうちの一つが、下から上に上がるときに、引っ掛けるカットって僕は、最初に習って今もそう言いますけれど、なんか特別な名前があるかちょっとわかんないですけれど、引っ掛けるカットとしましょう。それが、こういうカットです。わかりますかね。下の音から上の音に上がるときに一瞬カットを経由するということです。これも指決まってます。この指が決まってるっていうのは、人によって多少違う指を使うケースもあるんですけれど、ほぼ一番大多数の人が使っている指じゃないかなというのを僕は取り上げています。で、引っ掛けるカットに話戻りますけれど、下から上に行くときにはいつでも入れられる。今度ミからスタートすると、ファから、ソから、そして最後ラ。これだけです。オクターブ超えるともう少しありますけれど、基本的にやっぱりこの2つの指しか使っていません。これが普通のカットよりもはるかに重要で、なんなら、今回取り上げないですけれど、この後に、カット以外に区切る手段としてタップっていうのが出てきて、そのカットとタップを組み合わせたものでロールというものが出てきますけれど、ロールっていうとね、装飾の花形みたいな感じなんですが、僕の個人的な感覚としては、ロールよりもこの引っ掛けるカットの方がはるかに重要だと思っています。なぜならば、この引っ掛けるカットっていうのは、その一瞬カットを入れる瞬間に息をバッと瞬間的に吹き込む量を増やすことができます。そうすると、その一瞬だけものすごく音量を大きくすることができるんですね。つまり、この引っ掛けるカットは、アクセントの意味を担うことができる。なので、必然的に
重要な音にしかこの引っ掛けるカットは入ってきません。逆に言うと、この、特にね、ホイッスルとかフルートとか、そんなにダイナミック、音量のレンジが広いわけではないですし、他の楽器と比べてもリズムとかでパンチが効くタイプの楽器ではあんまりないんですけれど、普通に吹いてると。なので、なおさらそのアクセント、アタック、リズムを強調するっていうのはすごく大事なんですね。で、これがどういうふうに使われるかっていうと、ちょっと今日の課題曲とは別なんですけれど、分かりやすい例なんでちょっと取り上げると、バックス・オブ・オラン・モアっていうちょっと長い曲、有名な曲ですけど、5パートある曲の一番最後のパートです。こういうメロディーなんですけれど、これかなりいっぱいこの引っ掛けるカットが実は入っています。どこに入ってるかっていうと、わかりました。もうほとんど毎回入ってます。これリールというリズムの曲ですけど、タティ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 ティタタ、足を踏んでるかこの指パチッとやってるこのどっちかは強調する、つまり1234567 8でいくと奇数の1357135ですね。ここは強調できる音なので、ここに当たっている下から上に上がっている音は入れられる限り入れたいんです。で、この引っ掛けるカットがないとこうなってしまいます。これ多少、タンギングなりコフィングなりとか頑張っても、知れてます。だけどここに引っ掛けるカットを入れると、もっと大げさにやると、かなり、その瞬間バッと吹き込んでニャって聞こえると思うんですけど、このニャっていう音ね、これを使ってリズムを強調したいんです。で、この上手い人たちがすごいスピードで吹いてる中でこのニャっていう音はね、フルートでもよく聞くと思いますし、アコーディオンとか他の楽器でも聞くと思うんですけど、一番何やってんのかわからない音だと思うんですね。これはこの引っ掛けるカットをやってるということなんです。でも本当にやってる方は無意識に勝手に入るっていうぐらい、入れられるものは可能な限り入れてると思います。それによってリズムが強調される。あるいはフルートなんかだと、このカットを入れることでよりフルートの音がしっかり鳴ってくるっていうメリットもありますので、本当に重要、一番僕は重要な装飾だと思ってます。確実に入れてほしい、ゆっくりからでいいのでっていう、そういう装飾です。なので、さっきのバックス・オブ・オラン・モアを本当にトップスピードで、しっかりこの引っ掛けるカットを入れるとこんな感じになります。ね、いかにもアイリッシュっぽいっていうこのニャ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 ってニャカテクニャカっていうそういう感じになってくるんじゃないかなと思います。これをぜひあらゆる装飾の中で僕は最優先なんじゃないかなというふうに思います。ロールなんかに比べるとコストパフォーマンスいいと思います。つまり習得するのは
他の装飾に比べたら楽な方だけれど、効果はめちゃくちゃ大きいと思います。前にも言ったように、強調するアクセントの装飾なのですごく重要なわけですよね。で、逆にロールなんかはどっちかっていうと弱めるために使うようなところもあったりするので、ずっと長く伸ばすとしつこい、全部伸ばすとしつこいから分散するっていう、そんな意味合いもあったりするので、もう本当にこっちの引っ掛けるカットの方が重要だろうと僕は思っています。では、この引っ掛けるカットを練習するためのとても良い曲を課題曲として、最後に挙げて締めくくりたいと思います。課題曲は Made on the Green というジグです。で、この引っ掛けるカットは、今日説明はほとんどリールでやっちゃいましたけれど、ジグの方がより効果的というか、イメージしやすいというのかな。リールの場合は表裏表裏って入るのですごく忙しいっていうのもありますし、ちょっと表と裏で意味合いが違うっていう部分も出てきちゃうんですけど、ジグの場合はもう、8分の6拍子タカタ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 ってこの頭をどうやって強調するかっていうのがすごく大事になるので、この引っ掛けるカットを拍の頭に入れていくっていうのはすごく有効になります。では課題曲 Made on the Green です。いかがでしたか。たくさん引っ掛けるカットが、登場しましたね。ロールも出てきます。ちょっとロールわかんないという人は無理しなくて構いません。で、このロールが入るところは引っ掛けるカットは僕は入れてません。それは後でロールをやってみた時にわかるんじゃないかなと思いますけれど、やってしまうとちょっと忙しすぎるっていうのもありますし、ロールはロールで、下からこうずり上げたり、する方が効果的だったりするので、ロールのところ以外で入れられるところはだいたい入れてたんじゃないかなというふうに思います。これができるとこのリズムジグの一拍目をシャキシャキ強調していくっていうことが、できますので、ぜひゆっくりトライしてみてください。このレッスン動画のシリーズでは、皆さんからの、リクエストをお待ちしております。こんな内容を取り上げてほしい、こんな悩みがあるというのをですね、この YouTube のコメントにお寄せいただくか、LINE 公式アカウント、概要にも、リンクを貼っておきますけれど、そちらの方、友達登録をしていただいて、そちらの方でメッセージをいただければ採用の可能性が出てくるという形になっておりますので、ぜひお寄せください。そして
この動画面白かった、役に立ったと思ってくださる方は高評価とチャンネル登録の方をよろしくお願いします。それでは本日はここまで。ありがとうございました。豊田幸三でした。バイバイ。